おはようございます。マイティです。こんなテンションですが、夜勤明けでございます。本日は相鉄沿線でおすすめのお店を紹介します。降り立ったのは鶴ヶ峰。区役所の方面へ歩くこと約10分。現在は17時から24時の営業ですが、私が10代の頃バイト終わって午前1時頃でしょうか。腹減ったと言ってる時に先輩が連れてきてくれたこちらのお店。開店前の16時30分に到着。本日はこちらバッファローキングさんに伺いました。肉キーダ。改めましてチャパスティ、今回はマイティも20年以上通っております相鉄線鶴ヶ峰駅から徒歩約10分のバッファローキングさんに伺いました。
動画でも出ていましたが、結構な量を食べる同僚でも驚くほどの 600g、 それに挑んでみました。挑む前は下のグラム数である400をクリアしなければならないということで、あ、これは自分ルールなんですけどね、同僚にアドバイスを受けながら何回も慣らしをしていたわけですが、その同僚曰く 600g を達成するにはとにかく速さが肝だと教えてもらいました。がしかし今回の動画を見るに明らかにペースは遅いし、タコス食べてるし、飯は大盛りだし、ビールの大ジョッキ飲んでるし、アドバイスが壊滅的に守られていないわけですが、なんとかした次第でございます。トータル胃の中には 1kg は入ってるのではと思われる本動画ですが、マイティ、こちらのお肉を食べた後胃もたれしたことなんとありません。だからこうして20年来通っております。地元の人間には最高のグルメですから、駅前になんたらステーキができた時も正直ああやっちまったなという雰囲気だったのを覚えております。その駅前のステーキ屋さんは撤退しましたが、こちらのお店は駅から歩いてでも赴きたくなるお店、マイティがおすすめするので間違いないですよ。それでは本日はこの辺で、ご安全に。マイティでした。